Minasan, namaste. Nihongo no EPG no Pachala yo koso. Watashi wa Anita Khanna desu. Kyo no module no dai wa Tsubochi Shoyo desu. Kore wa Meiji jidai no bungaku というペーパーに属しています。明治時代というと、日本の近代化の時代ですね。そして文学の中でもその波が表面化し始めた頃、そのきっかけとなったのは坪内逍遙の作品ですね。そういう意味では近代文学の親とも言われている明治時代の作家です。坪内逍遙について学ぶことの目的は、明治維新期に文学にも及んだ改革運動の中から生まれた近代文学の位置づけを理解するという肝心なポイントですね。さらに、真の近代文学とはどのようなものかということを論じた坪内逍遙は、文学理論書を書いて、それに何を説いたのでしょうかということをわかる。さらに、この理論書と二葉亭が書いた浮雲という小説の関わりを理解することです。背景から始めます。小説神髄の神髄というのはどんな意味でしょうか？これは本質という意味です。ですから、小説神髄の題名の意味は、小説の本質とも言えます。つまり、近代文学の本質を明確に述べています。現在読んでも十分に説得力がある内容になっています。このように坪内逍遙が日本近代文学の祖とも先駆者とも言われています。明治維新という近世から近代の過渡期の中で、小説の本質とは何かを論じているこの文人、坪内逍遙は、翻訳者、小説家、演劇専門家でもありながら、近代の芸術小説の創始者として、近代小説の発展に指導的な役割を果たしています。坪内逍遙が小説神髄で説いた二つの点のうち、一つは写実主義、つまりリアリズムですね。そして二番は言文一致体という概念を指摘しました。この小説理論の実践を試みて書いた小説家として知られている二葉亭が浮雲を通して、坪内逍遙が小説神人に説いたことをみんなにモデルとして記しました。小説神髄と浮雲は、それぞれ日本近代小説の言論の手本でありながら、
実践作品のモデルとして文学史の上高く評価されています。つぶち醤油と小説神髄。つぶち醤油の父は尾張藩の役人でした。幼児からの趣味は草造紙のような江戸時代の赤本黒本などを楽しむことでありながら、11歳頃から日本の伝統舞踊である歌舞伎に親しんでいました。坪地醤油は早稲田大学の教授を務めながら、演劇や英文学の翻訳者として活躍し、シェイクスピア全集を上司しました。さらに西洋文学理論の影響を受け、イギリスで流行していた写実主義をモデルに小説神髄を書きました。この小説神髄を記してから、それの実践小説として統制小説かたぎという作品を書きました。このように坪内醤油は近代文学改良運動の中心となり、日本小説の近代化を図った人物です。坪内醤油は明治以前の文学、特に江戸の下作者の滝沢馬琴、式亭三馬を再評価し、その長短を論じながら近代文壇の新しい方向に導いてきました。醤油は西洋で論議された文学の概念を日本に紹介したことは言うまでもない。このように坪内醤油のこの評論書の中で、小説とは何か、主人公とは何ぞやと総論、目的、小説の文体、構造などの焦点を持ち出し、日本の伝統文学と比較しながら説明します。1885年から86年にかけて発表された小説神髄は、たちまちにして当時の文学界、官僚、知識人などの注目を集めることとなりました。小説神髄は全部で9冊ある文学理論書です。そしてそれに、後、に2冊も付け加えたということがあります。小説神髄の中で作家は写実主義を取り上げて、小説は道徳を教えるといった側面からすっきり離れて、そして文学としての自立性を持っていますということを強調します。言い換えれば、小説の写実性を生かすことが大切であることを示しています。これとともに、文体の原文日として話し言葉をそのまま使ってよしと指摘しています。これと同時に、写実の概念を実践してみるべくと思って試みた小説統制小説かたぎを書きました。醤油によると、写実が作り物語の一種である、演劇と小説の添い手の次のように述べています。いわゆる、キータンの変態なり
およそ小説の範囲は演劇の範囲よりも広くて、時世の状態をば最大となく映し出して、ほとほと以下の感じらしむ。例えば演劇にては、人の正常を映し出すにもっぱら感謝の耳に訴え、またその目に訴えるが、小説にてはこれに反して直ちに読者の心に訴え、その想像を促すゆえ、その場を広くするというべし。小説の主眼、坪地所要によると、小説の主眼は人情なり、生態付属はこれに次ぐ。人情といかなるものを言うや、いわく人情とは人間の性欲にて、小意百八本のこれなりと指摘しながら、人情の奥をうがちて、賢人君子はさらなり、老弱男子善悪聖者の心の内幕をば漏らすところなく書き出して、消滅性と二人情を釈然として見えしむるを我が小説家の務めとはするなり、よしや人情を移せばとて、そのひそのみを移したる者は、まだこれを真の小説と呼びからず、というふうに述べています。つまり、小説家の責任、そして小説の内容の深みということを強調しています。次は小説の種類について、坪地所要が次のように指摘しています。小説のタイプをその種類より見て区分すれば2種あり、いわく感傷、いわく模写、すなわちこれなり。感情小説は英語にはジダクチックノベルと称して、もっぱら紹介をこの主眼として、人物を仮に作り、脚色を構えて洋風海鮮と務むるものなり。脚底、フルネーム脚底サンバのような小説家や作品のことですね。ご存知のように、脚底サンバは江戸後期の下作者です。この小説の2つの種類をこの表から見ると、タイプ1の完全懲悪はこの表に干渉と書いてありますね。これはさらに2つのタイプに分かれています。褒揚ということ、つまり褒めることと廃止ですね。褒揚、つまり褒めることはどんなものかというと、これは仁義礼智などといった儒教の八つの行を元とするものにテーマを置いてある小説ですね。この例としては罰剣の、つまり滝沢罰剣
という江戸時代の小説家の八犬伝が挙げられます。タイプ、この官庁のタイプ2としては、廃止、これの反対としては、暴虐、非道話やたわいな話、笑い話に基づくもの、つまり下作のほとんどがこのタイプです。シャレ本、滑稽本など。そしてタイプ2と、上の表に書いてあるように、官庁のタイプ2としては、模写小説が挙げられます。この2のところが模写小説、つまりアーチックノーベルのことです。このアーチックノーベルは、主意は一重に生態をば映し出すに他ならざるなりと、坪内逍遥が述べています。小説家の役割は、感じたことを知識として伝えるより、理解して読者に伝えることです。言い換えれば、写実主義とは、小説および文学の自立性を持ち出し、人情生態付属を模写すべきであることを強調しています。小説真髄に坪内が説かれているもう一つの点は、原文一体のことです。そしてこの写実主義と原文一体のことを実践して、所要が統制小生かたぎという作品を書きました。坪内は、小説真髄の理論書で主張したポイントを実際に実行しています。17冊からなるこの著書の内容は、作家の高校時代の風俗を背景に書かれた当時の青年の生活を中心テーマとしています。しかし、著者名からも明らかのように、近代的な写実主義というよりは、これは江戸時代の敵者といった旧時代的な印象が強いものです。それなのに、西洋の文学論の初めて我が国に紹介した先駆的な小説真髄は、画期的な理論書として価値が高い。さらに、今まで完全掌握と翻訳小説の段階を超えていなかった文学の社会的な地位を向上させ、文学界を形成する原動力となりました。